はい、授業に入りましょう。今回は、出汁についての長男もいっぱい解いていただきます。長男も千本ノックですね。さあ、どうですか、料理とかしますか、あなたたち。料理ですか。なあ、しねえだろ。いや、めちゃめちゃする。めちゃめちゃする。めちゃめちゃする。何すんの。何作るの。最近うどんとかよく茹でるし。マジ。マジ茹でるだけだろ、それ。料理じゃねえよ、それ。あのね、そうそうそう、出汁をね、取りますね。あなた出汁取んの。シロちゃんはやんの、あんた料理。あ、そうですね、あの、デザートと家庭料理なら作れるんですけど。本当。ねえ、イージー、今夜は電脳ハンバーグと電脳ポタージュ作って待ってるよ。なんだよ、電脳ポタージュってなあ、電脳ポタージュってなんだよ。イージーみたいな。クルトの代わりに電池でも入ってんのか。電池のポタージュって何。何それ。僕も自炊するんですよ、先生。自炊されるんですか。自炊はね、なんかあのコロナでやるようになりましたよ。できなさそうだもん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 。いやいや、やるようになったんだよ。そのなんかゆで卵とかゆでるのかっこいいそうですね。ゆでただけだろ、それ別に。お前自炊じゃねえだろ、あんな。自炊ですよ。自炊じゃねえよ、あんなもん。7分ゆでりゃいいだけだよ。よくご存知で。ゆで卵7分ですもんね。そうですね、7分。知らなかっただろ、クソ野郎ども。知ってました。はい、7分なんだ、ゆで卵は。いや、もう次7分でゆでようじゃん。あ、そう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 、うん、7分とか7分半ぐらいがいいですよ。あ、いいですもんね。へぇ、ゆで卵ですげえ盛り上がるやん、うん、そんな盛り上がってねえよ。はい、大学ではですね、私は和食をメインに教えて。 To be continued。本日もご視聴ありがとうございました。この動画が面白かったという方は高評価を、ついでにチャンネル登録もお願いします。皆様のおかげで投稿動画500本突破。これからも超人女子戦士ガリベンガー V をよろしくお願いします。